ちょっとピュアラブストーリーみたいな感じで、笑わないでくださいよ。もうラブストーリーって感じで、結構ザ・ドラマ仕立てみたいな感じね、行ってもいいのみたいな、ね、どうにか行ってよね、あーみたいなシーンも、はい、今のだとサスペンスになっちゃった。違いますよ、ラブストーリーです。ピュアなキスってしたことある？はい、終わりです。はい、こちらだね。はい、なんでそういうの振るんですか、ほら。はい、思い出に残る衣装とかあります。どうですか？あのスクール水着。あ、スクール水着。あのめったに着ないじゃないですか。で、結構水着というかプール自体は全く入ってなかったので、すごく、あ、高校生してるって、青春だっていうふうにも思いました。恥ずかしかったとか？結構恥ずかしかったです。初恋の次の恋、初恋の次、いつ頃だったでしょう。なかなか難しいですよね。難しい。私ずっとパパが好きだったんですよね。っていうとなんか問題発言みたいになっちゃいますけど、ちゃいますよ。初恋、まずあの暴れん坊将軍のシンさんなんですよ。いや、暴れん坊将軍の次はお父さんに恋してるんです。そうですね、お父さんはずっと 恋してるって言うとおかしいですね。イメージの人、憧れの人ですね。こういう人に出会ったらいいなっていう。ポイントって、あ、それ聞いてほしかったんです。実はこれ、写真、ファースト写真集のシクシンズマップっていうのが出たんですけど、その時の制服の衣装で着ちゃおっかなっていう意味を込めて着ちゃってます。よかったら体験してもらっていいですか？はい、ちょっと早いか、すいません、ゆっくり。皆さんこんにちは、後藤カルです。最初から2番目の声が出ました。すごくキュンキュンなラブストーリーとなっているので、皆さんもしよかったら見てください。バイバイ。